あるあるタイプです。今日はスポーツカーシリーズですね。今回借りましたレンタカーは、多分一発で分かった人もいるかなと思うんですけど、スズキのスイフトスポーツになります。最新モデルのスイスポですね。さあこれに乗っていきましょう。スイフトスポーツですまず乗りやすさが異常スイフトスポーツはノーマルのスイフトをベースとした走りのモデルですね。スポーツカーですね。スイフト RS っていうのもあるんですけど、 RS よりも上のモデル、タイプ R みたいなモデルがこのスイフトスポーツになってます。内装なんか見てもらっても、本革ステアリング、本革じゃないかな、こう赤のレッドステッチが入ったかっこいいステアリングになってて、こう内装色なんかもレッド入ってたりして、すごくかっこいい仕様になってますね。スポーツってのは、今まであったスイスポは 1.6 リッターの NA だったんですよね。だけどこの新型から 1.4 リッターのターボになりました。今流行りのダウンサイジングターボですね。排気量をダウンさせて、その落ちた排気量分のパワーをターボで補うっていう形で、車の維持費としても排気量小さい分安くなるんですよね。車検代にしても、車の税金にしても 1.4 と 1.6 じゃこうクラスが違ってくるんで、そこら辺で 1.4 リッターターボ、非常にいい組み合わせかなって思いますね。走り出して思うのが、どこまで乗りやすいんだっていう印象ですね。とてもスポーツカー運転してるようには思えない。普通の乗用車のマニュアル車を運転しているような感覚ですね。足回りなんかも全然硬くないし、普通の乗用車と全然変わらないですね。普通の乗用車並みに何事もないですね。乗りやすさ半端じゃねえやっぱスズキの車は最強だな。ちょっと足回り硬いなとかあるんですよね、やっぱスポーツカーってのは。こう乗り出した瞬間にそれは分かります。ちょっとステアリング重いなとか、クラッチ重いなとか、ちょっと癖があるんですよねスポーツカーってのは。だけどこれはなんか今少ししか乗ってないんですけど、そういうの全然感じ取ることできないですね。ウルトラスムーズ、めちゃくちゃ乗りやすいなこれだけどこうメーターなんか見ると、やっぱりタコメーターがこうレッドになってたりして、すごい走りのスポーツカーだなっていうのが分かるんですよね。でこれ加速すごくいいですよやっぱりターボっていうこともあって、2速ぐらいからの加速が 1.4 とは思えない、ものすごいいい加速します。ちょっと踏んでみますね。ほら速いんすよねこれいやこれは売れるわ絶対。新車価格としても200万円で購入できますね。あ、今最新のスポーツカーが200万円で買えるんですからね。これ欲しいぐらいですね。今から高速乗って峠行くんですけど、一般道としてはもう最高ですね。どこも不満ない、唯一荒探ししてちょっと不満ポイントみたいなのを言うとしたら、車高が少し高いかなっていう感じします。そこら辺がこうスポーツカーに乗ってるなって感覚ないんで、ハッチバックなんでもともと高いんで、車高の方はそこら辺はサスペンションかなんか入れて落としてあげるのもいいんじゃないかな。
かっこいいですよね。ここら辺も FD2 みたい、レッドステッチ入ってて、でパケットシートタイプのかっこいいシート入ってますね。スポーツって入ってるの。加速いってみますね。音もいいですよ。これは期待できますね。操作性もバッチリだ。完璧だね。でこうメーターの真ん中にトルクパワー、こういうのが出てますね。踏み込んだ時に多分こうメーターが動くのかな。でスピードメーターなんか見ると260キロまでのメーター入ってますね。あ、やっぱり踏み込むとここに出るわ表示。パワードルク分かりやすい。LED かな。高級感ありますね。インテリアとしても。サウンドも非常に元気なサウンド奏でてくれますね。笑顔になれるような。おお、早い早い。いいですね。軽快だな。このくらい排気量一番楽しいんじゃないかな。 1.4 リッターターボ、加速申し分ないですよ。めちゃくちゃいい加速します。もちろん6速まであるんで。数少ない6速マニュアルのスポーツカーっていうところで、シフト操作もしやすいなこれ。多分これシフトノブは本側かな。操作性も完璧。楽しいでしょうね。間違いなく。個人的に最強だと思う排気量ってのが自分の中にあって、2リッターターボ、これが最強かなって思います。そこまで排気量大きくない 2000cc ってところでコンパクトにできる。でターボつければ 2000cc でももう余裕すぎるぐらいのこうパワー出るんですよね。代表車種っていうのがやっぱりあって、インプレッサー、ランサーエボリューション、そこら辺の車ですよね。で四駆でしょ。ほんと最強かなって思いますよね、あそこら辺の車ってのは。まあ、このスイフトスポーツは 1.4 リッターターボの FF なんですけど、こういうところ走る上では、まあ、当然ながら全くパワー不足なんか感じることもないし、軽
界って楽しいですよ。まあ、3リッター4リッターってなっちゃうと、まあ、必然的にこう高級車って言われる部類に入っちゃうんですよね。エンジンなんかも V6 になったり直6になったり V8、 そこら辺の大きさっていうのはやっぱり大きい排気量になっちゃうんですよね。自分としては直4がいいかな、最強。まあ、車で言ったら直方は2気筒みたいな感じかな。で V6 とか V8 は4気筒。そういった具合で、ほら加速もいいでしょ。全然いいやいいや、これは。バランスだと思いますよ。加速いってみます。小気味サウンド入ってきますね音量自体は小さいんですけど、純正マフラーなんで非常に心地よくなってます。マフラー変えたいな。マフラー変えればもっと音量も上がってさらに楽しくなるんじゃないかな。 HKS とか柿本、そこら辺の大手の合法チューニングマフラーってのをつければ、さらに楽しくなること間違いなしですね。人気出るよ、スイフトスポーツ。この小さい排気量にこんだけの楽しさが詰まってる。この新型はターボになったってこともあって加速なんかもすごくいい加速楽しめるし、6速シフト、超貴重な6速マニュアル、これもついてるし維持費なんかも安い。1.4 ってところがミソだと思うんですよねまあこれだったら別に結婚とかしてて子供とかいる人でも敷居が低いんじゃないかなスポーツカー買うってなった時でもこれだったらいいよみたいに。まあ2ドアじゃないし4ドアだし、後ろなんかもすごい余裕あるスペースついてるんで、子供さんなんかがいる方でも、で金額も安いでしょ、新車200万なんで。普通にこう前走ってるベゼルとか、あとなんだアルファード、オデッセイ、そういうの買おうと思ったら、まあ、軽く300万超えちゃうと思うんですよね。だけどこのスイフトスポーツだったら新車200万、それ以上はしないんで、まあ、最新鋭のシステムオプションであるんですよね。こう車線はみ出し防止機能とか追突防止機能とか、そういうのオプションで付けられるんですけどね。そういうの付けると200万超えちゃうんですけど、まあ、そういうの一切付けない新車の状態のスイフトスポーツ6速マニュアル、これは200万円で買えるんで、だから人気あるんでしょうね。
そういう人たちも帰る。もちろんこう独身の人も帰る。すごく敷居が低いスポーツカーってところで、やっぱスープラとかになっちゃうと2ドアだし、金額なんかも400万500万しちゃうんで、まあ、即却下されると思うんですよね。まずだからみんなが乗れる車じゃない、これは違って、そういう人たちも乗れる、家族持ちの人、あとは単純に金額安いんで、あまりお金ない人でもちょっと頑張れば買える、そんなところもあって、まあ、大人気でしょうね。 大ヒット車種でしょうね。スイフトスポーツってのは言うまでもなく、調べる調べる必要もない皆さんで調べてみてください。売上、スイスポの売上、間違いなくナンバーワンだと思う。そういう人たちのためにプレゼンしてやろうかなと思うんで加速してるよ。おお、やっぱりターボだな、この加速感は。腹にくるんですよね、ターボは。これがいいよな。 NA だとこの加速感はちょっと味わえないんで、行きたいと思うんですけど、この車としてはマフラー変えてスポーツサスペンションを入れてあげれば、多分一気にスポーツカーになると思います。豹変する、自分だったらそうしますね。このノーマルの状態はすごくおとなしいマニュアルの車かなって感じで、あまりスポーツカーしてる感じがないんですよね。まあ、それだけ乗りやすいんですけどね、純正状態のスイフトスポーツとしては。やっぱりこのサスペンション柔らかすぎますね、自分の中では。例えばこうブレーキかけた時、結構ストローク量が多い。あとこう曲がった時、ロール量が多少多いのかなってところはあります。それなんでもっとちょっとハードにしてあげたいな。まあ、これじゃ普通の乗用車と変わんないかなってのはあります、少しね。やっぱロールがすごいな。さあ最後にまた峠走って終わりにしましょう。ほんと音がいいんですよね。楽しいぞこれは。こういうワインディングに持ち込んだら
楽しさ最強じゃないかなこういう車ってのは、スイフトスポーツ、キビキビ走る車なんで特に楽しいですよ。まあ、動物に例えると絶滅危惧種みたいな感じなんですよねこれは。トキとかサイとかそんな感じの、もう数少ないとてつもなく貴重なモデルなんですよねこれ。6速マニュアルのスポーツカー、最新型、どんなに素晴らしい車かこれ、そういうのを伝えたいですね皆さんに。ふむ、グリッピング、こういう操作が最高に楽しいぜ。音もいいな。多分指折り数えるぐらいしかないですよね、6速マニュアルのスポーツカーってのは。今はスイフトスポーツに86Z か、あとそのくらいしかないんじゃないかな、あと WRX かな、あ、あとアルトワークスもあるんだ、スズキのアルトワークスもあって、でも本当に数えるぐらいしかないです、こう指折り。その中でもこのスイフトスポーツっても当然入ってて、こうスポーツカー好きにはこうとてつもなく貴重なモデルなんですよね、こういう車ってのは。自分が乗ってる FD2 はもう絶滅しちゃったんで生産してないんで、まあ、こういう車なくさないでほしいですよね。絶対需要あるんで。楽しいぞこれは。これ全部自分でやるのがいいですよね、6速マニュアルは。無駄にシフトチェンジしちゃうこう回転数を設定できるってのが最大の喜びの一つの6速マニュアルミッションなんですけど、オートマだと一定の回転数来ると切り替わっちゃうんで、じゃなくて自分で例えば6000回転まで引っ張りたいときはこう6000まで引っ張ってシフトアップで、自分でシフトダウンで、今度は7000まで引っ張ってシフトアップ、またシフトダウン、回り込んで加速、シフトアップ、シフトダウンみたいにもう自由自在なんですよね、自分のこう思った通りに車が動いてくれる、そういうのを操る喜びって言うんですけど、操る喜びの純度とてつもなく高いです、このスイフトスポーツってのは。アルトバックスだ。そういうのをすごく重要視してるんで自分は。ほら
て、ここはシフトアップしなくていいなとか、やっぱオートマだとこう切り替わっちゃうんで、ここは2速で引っ張って加速してって、ここは3速に入れようかなみたいな、4速まで入れちゃおう、でまたこう走って4速まで入れちゃおう、グリッピング、走りの純度は最高クラスですね。こうじゃなくちゃ、スポーツカーは。楽しいね。このパワートルクメーターはいいな。これ嬉しいですね。運転を楽しくさせてくれる。踏む。とか。ね。シフトいいな、操作しやすすぎなんじゃこのシフトは。でハンドリングも軽いんで、逆にサスペンション変えない方がいいのかな、このぐらいの方が。あんまり下手に変えちゃうと純正の乗り心地ってのは崩れちゃうんで、まあ、多少こうロールは気になるんですけど、このぐらいの方がバランスいいのかもしれないですね。多分でもこうスズキから出てる純正のスポーツサスペンションなんかあればそれつけた方がいいかなって思います。社外のじゃなくてスズキスポーツの純正品スポーツサスペンションなんかあれば多分あるんじゃないかな。自分だったらそれつけますね。ブレーキがすごいいいんですよねなんか思ったよりもすごい効く。ブレーキかけてグリッピングするときにちょっと効きすぎちゃう。がっちりしてますね。いやー、いい車だなこれ。たった200万ですよこれ、新車で。はあ、最強だなこれF2 もし乗れなくなったらこれ買おうかなもっとガチでこれ考えてます。こんないいんだスイスポって。いや効くなブレーキこれ。ほほほ。こ
これだから急ブレーキかけると警告音になりますね、今みたいに。やっぱ安全装置ついてるんでしょうね、そういうの。楽しい車です、スイフトスポーツ。スイフトスポーツ、あーやだな、いっぱいいるな、走りや。やだな、誰もいねえとこ行こう。最後にサクッと外装チェックして終わりにしたいと思います。スイフトスポーツ、こんな感じですね。この純正ホイールもかっこいいですよね。ある意味17インチ入ってますね。こんなところになってます。ギアも迫力ありますね、かなり。全然座れますね、4人で。シートがかっこいいですよね。パケットシート型のスイフトスポーツ専用シートですね、これは。で、内装なんかもこんな感じでレッド入ってて非常にかっこよくなってます。鍵はこんな感じのキーレスになってますというところで、今日はスズキスイフトスポーツお伝えしました。ご視聴ありがとうございました。